い、どうも、アルティメット工房のサミとのんちゃんです。今回はデュエットの3月号を紹介していきたいと思います。イエーイ。はい、表紙は誰ですか？トラビスジャパンです。はい、後ろはこちら、セブンメンサムライ。この子かっこいいわ。いや、実物もかっこいいよ。トラビスジャパンの YouTube のどんぐりコロコロ踊ってみたとか、アルプス一万尺踊ってみたとか見たことありますか？めっちゃ面白い。面白いっていうか、子供の童謡を本気で踊ってるからすごいなって思いました。ガチだから面白い。じゃあ創刊こちら400号らしいです。はい、おめでとうございます。デュエットさん、おめでとうございます。コングラチュレーション。よく言えたね。はい、言えます。あ、ちょっとこれ素晴らしいのがついてるんで、これはエンディングの後に紹介していきますね。スノーマンのページもかっこいいですね。ほら、いいですね。キング&プリンス、いつも笑顔になれる理由。5人分の大好きをギュッと集めてみたら、メンバーたちの大好きを教えてもらった今月。メンバーやファンの思いはもちろん、あったかい気持ちいっぱいのトークが出来上がりました。仲良し笑顔と一緒にどうぞということで、今回はちょっとベージュっぽい衣装で皆さん撮影に臨まれていますけれども、カフェラテじゃん、カフェラテじゃんっていうコメントが多いわ。カフェラテコーデ、カフェラテ。今回語ってくれてるのは大好き、メンバー、ファン、ジャニーズ、そして近況報告ということで、メンバー分インタビューが載っておりますけれど、ちょっと待って、最近高橋海人くん、なんなん、かわいすぎない？かわいい。どうか、かわいいわ。てかさ、ちょっと待って、ちょっとすごいことに気づいた。え、フォーク？そう、私が持ってきたのはこのフォークなんですけど、見てくれない？ちょっとこれ見てよ。一緒。え、見て、一緒。一緒じゃん。え、どこで買ったんですか？これどこで買ったっけな、なんか外国っぽいお店で買った。えー、すごい。なんか平野くんと高橋海人くんのツーショットのページがあるんですけど、そこに出てくるフォーク、マジでうちのと一緒。一緒じゃない？一緒。え、一緒でしょ。いやー、これ、このフォークですよ、このフォーク。よかったね。え、シーンちゃん、このフォークでほら、あーしてるよ。ね、怖いよ、怖いよ、怖いよ、この人。最初のツーショットは、高橋くんと岸優太くんの、テディベアを抱えてのショットなんですけれども。いや、テディベアといえばさ、私、シェリーメイちゃんが欲しくて。メイちゃん。ずっとシェリーメイ欲しいなーって、前に付き合ってた彼氏に言ってて。そしたら、なんかサプライズで買ってきてくれたの。うん、いいじゃん。で、その日全然会う予定なくて、で電話かかってきて、ちょっと下降りてきてみたいな、家の下降りてきてって言われて、降りてったら彼がいて、これ買ってきたんだって言って、ダッフィーって言って渡された。間違ってる。私欲しかったのシェリーメイなんだけどなって思いながら、めっちゃ嬉しい、ありがとうってすごい真顔で受け取った記憶がある、まあ、そのダフィーが今まだうちにもいるんですけど、ね、あ、そうなの。うん、ただ単にそういうお話でした。これを見てくれてる男性はですね、好きな女の子がシェリーメイが欲しいなって言ったら、シェリーメイを買ってきていただけるようどうか私からお願いいたします。でもディズニー知らなかったらね、どっちでも一緒って思うじゃん。ね、シェリーメイってなんだ、お菓子かって思うよね。でも言われた瞬間調べない、調べないのかもね。よし、次行こう。はい、では次のページはですね、永瀬くんと神宮寺勇太くんのツーショットが写っておりますけれども、ジグレンです。最高です。机の上にサボテンがあるんですけど、これサボテンをさ、こういうさ、水筒さ、なんかこうやってかっこよくこう持ってるんだったらわかるのよ。ただこれがサボテンなのよ。すごい、サボテンになりた。ダブルユータさんはマグカップを2個置いて、私たちのお話を聞いてくれてるみたいなシチュエーションの感じのお写真ですね。お、確かに。なんかすごいさ、どうしたどうしたって、2人でどうしたどうしたって聞かれてる感じ。ねえ、あるわ。いや、そんな2人の前で私今元彼のダッフィーの話したけどね。はい、そして次のページはジングジ君じゃない、永瀬君と平野君、少年コンビ。本が乱雑に積み重なっておりますけれども、これは何、一緒に勉強してるのかな、私たちと。勉強してるのかな。でもなんか途中で2人ともなんかやる気失せて寝ちゃってますけれども、これは起こさない方がいいのかな。で、しかも一番大きな写真が、永瀬くんが平野くんの頭に、頭じゃない、肩にこう体重を乗せてて、コツンみたいなね。そうそうそう、ちゃんと起きてますけどね。これはめっちゃ可愛い。可愛いね。
そして最後のページは平野翔くんと高橋海人くん の, あのお写真なんですけれども、ここで出てくるのがこちらのフォークなんですよ。はい、じゃあハグザーキング&プリンス、今月は人気連載コラム一本勝負、高橋海人の登場でフレッシュ&クールな横顔をお届け、メンバーが語るメンバーの横顔も必読だよと。俺の横顔、横顔ナンバーワン、ゆうたの横顔、俺って濃い顔だよねって。いやでもそこがいいんだよ。うん、あのエキゾチックって言われてるらしいけれども、あ、ちょっと元気くんって書いてありますよ。ピアスは高校卒業した日に岩橋元気くんに一つ開けてもらったんだ。3ヶ月後くらいにもう一つ開けたくなってまた元気くんにお願いしたの。2つのままでいいかな。だっていや元気くんもさ、海人くんからお願いされたらさ、うん、開けちゃうんじゃない。嬉しいから、年下からのお願いだから。どうやってお願いしたのかな。ゲンさん開けてくんない、ゲンさん開けてくんない。まあサミちゃんのさ、あれ多分海人くんの真似の仕方がすごいいいよね。多分夢の中で合ってるからなんだと思う。このピアスの開け方を頼むときに、まあ岩橋くん歩いてるんですよ先に。で、あの楽屋から高橋くん出てきて、あ、ちょゲンさんつって、ちょっと一つだけ頼み事があるんだけどって言って、開けてくんない？どんな頼み方する？結構大事じゃない？これ痛くないの？お願いするのはその場でいいのよ。だから開けいいよって言ってくれればその場で、あ、じゃあまた今度みたいな風になるわけ。だけどその場でとりあえず開けてもらうっていう了承を得るために、ゲンさんって言って、ここ開けてくんないって。コミュ力見習いたいわ。なるほど。でこう岸くんとかに頼むじゃん。そしたら岸くんが、いや無理、あ、いいそう、いや俺無理だから、俺そういうの無理だから。永瀬くんは元気に開けてもらえばいいよ。平野くんは、え、ちょっと待って、何この無茶ぶり。平野くん、いや俺人の開けんの無理なんだよとか言いそう。おう、神宮寺くんは、神宮寺くん、はいって何にも言わずにいきなりやっちゃう。爪で開けるの？あの、怖い怖い怖い、開けるんじゃなくて開ける真似。俺はできないけど、はい、こうつまむだけ。あ、なるほど。そう、神宮寺くんはなんか実際に開けたりとかはせずにこうつまむだけみたいな。え、可愛い。しそうだなっていう妄想ですよ。ゆうたの横顔は木村拓哉さんに見える時がある。だって木村さん級にかっこいい角度は斜め45度。木村さん級にかっこいい角度は斜め45度しかないってことでしょ。はい、というわけで今回はデュエット3月号を紹介してまいりました。いかがでしたでしょうか。あのピアスの下りは私のただの妄想ですのであしからず。はい、というわけでアルティメット工房のサミとのんちゃんでした。はい、ではここからはそのね、創刊400号の記念というかスペシャル閉じ込み付録っていうのがついてるんですけど、この一番最初の付録、これがさ、見てよ、めっちゃ良くないですか。透明なんだよね。そう、透明、クリアファイルに使われてるような感じって言えばいいのかな。いやもう本当になんか、とにかく透明雑か。はい、誰ですか。平成ジャンプです。うんとね、ピンクと赤、白を基調とした上半身で、下は黒のズボン、上にチョコレートがあるので多分バレンタインを意識してのことかなと。サミちゃんのこの爪と似たような感じのシャラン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 みたいな感じのチョコレートですね、見て、やばい、流星くんがのんちゃんも後ろからギュッてしてる、めっちゃいい。はぁ、でしかもかみちゃんとかまちゃんが肩抱き合って、え、しかもこっち側であのハート作ってるから、めっちゃあのいいね、最高。いいよいいよ、どうもありがとうございました。もう一枚あるんですよ。もう一枚はセッターズ、後ろのマグカップが可愛いって思っちゃったいや、スターズも可愛いね。ではその後ろはもちろんこちら、スローマンですよ。あれね、ナールくん髪の毛染めた？え、染めたよね。銀色になったよね。銀色だし、なんかちょっと青みがかかってすごいかっこいいんだけど、なんなら紫がちょっと入ってないね。はい、てな感じでね、どうでしたか今回のは。あのキンプリファンの人はこの最初のこれだけでも買う価値があるんじゃないかなって思うんだけど。そう、あるよね。だってこれさ、綺麗にさ、頑張って綺麗に切り取れば、うん、本、小説読んだ時に本も挟んでおけるし、
別に小説で外で読んでバレたくなかったらっていう場合も、うん、雑誌読んでる時とかにここまで読んだシャってしおりとして使えると思うし、ね、いや最高だよね。このままそれを壁に貼ってもいいし、お守りとして手帳とかに挟んでおくのもいいと思うし。何のお守りを？え、私お守りあるよ。今日は持ってきてないけど。あ、そうなんだ。そう、はい、という感じでした。終わり。